決めました。伊藤美誠、早田ひなペア、全日本選手権女子ダブルス史上初の5連覇達成です。伊藤美誠、早田ひなペアが優勝いたしました。去年に続いて中国電力ペアを破りました。5大会連続5回目の優勝。ゲームカウント3対0、ストレート勝ちで決めました。